皆さんこんにちは。各位观众朋友大家好。台湾ダーの台湾語カルタのコーナーです。今回は子音、母音が終わりまして、特殊な日照などの音の解説に行きたいと思います。それでは1枚目いってみましょう。捌做人婆啊，捌做人婆啊。M は正解音母の M です。この正解音というものはちょっと不思議なものですが、単独であるいは他の子音と直接組み合わせて音節を作ることができるんです。何々したことがない。は否定ですね。英語の no とか not に当たります。何々する、ランポラというのはナコードに似てる役割を果たす人のことですね。今までランポラをしたことはないですよとこのおばさんが言っているという一枚になります。この正解音は台湾語に非常に特徴的な音なのでぜひ覚えてくださいね。湯米内底2粒卵。湯米内底2粒卵。こちらも正解音の NG です。トゥンミーというのはトゥン、スープの中に入っている麺のこと。内底は中。ヌンというのは1、2、3、4と物を数えるときの2にあたります。スープ麺の中には2つの卵という1枚になります。炒めた麺の方には入ってないのにいいなーってポンチーが羨ましそうに見ていますね。羊仔看鴉片唱歌。羊仔看鴉片唱歌。ヤギが動画を見ながら歌を歌うという一枚です。この右肩につける小さな N は鼻音を表す記号です。台湾語にとても特徴的な音ですのでぜひ覚えてくださいね。この鼻音か母音は発音するのがちょっと難しいかもしれません。すべての音節を鼻にかけて鼻からも息を出して発音します。この鼻音にするかしないかで意味を使い分けているので、ぜひぜひきちんと鼻からも息を出して発音してみてくださいね。羊と書いてヤギのこと、間違えないように注意してくださいね。は見る。やぴは動画。は歌を歌うという動詞になります。ここからは音節の最後に来る音でまとめたカルタになります。頭に来る音ではないので注意してくださいね。ひま点点食点心。ひま点点食点心。クマが黙っておやつを食べているという一枚になります。この M で終わる音は過去にはない台湾語に特徴的な音です。ひまは熊のこと、ひんとも言います。デャンデャンは黙って静かにという副詞です。じゃあは食べるですね。デャンシンというのはスナックのようなものを指すと思ってください。黙々とおやつを食べるクマが可愛い一枚です。先人的面筋真輕。先人的面筋真輕。こちらは N で終わる音をまとめたカルタ。1000人のタオルはとっても軽いという一枚になります。N で終わる音と NG で終わる音2つありますので、日本語ネイティブの方にはどちらもに聞こえるなと分かりづらいかもしれません。シェンジン、ビンキン、こっちの N は発音の終わりに舌が
前歯の裏にピタッとくっつくように発音してみると綺麗に出るかもしれません。星星用心经灵应。星星用心经灵应。オランウータンが一生懸命龍眼を選んでいるという一枚です。こちらは NG で終わる音を集めたカルタになります。シャン、イン、ヨン。この時舌は口の奥の方にとどまっています。それが N との発音の違いですね。蓮元は龍眼のこと。台湾では8月の終わり頃に熟すフルーツです。台湾にその時期に行くことがありましたら、ぜひ試してみてください。ここからは日照といって音を急に遮る音のシリーズになります。阿嬷来十支葉仔。阿嬷来十支葉仔。箱の中には10個洗濯バサミが入っているという一枚です。アバーというのは箱のことですね。この時、後ろにあーがつくことによって、アバーという風に P よりもちょっと日本語で言うとバに近い音に聞こえるようになります。ギャバーの方もギャバー、バーになんだか近いような音に聞こえますね。この P の音を出すコツは、例えばギャッパー、ギャップだったらギャップという言葉の最後のプをプと言わずにギャップと唇をしっかり閉じた状態で終わらせる。それがコツになります。六支一滴七撇仔。六支一滴七撇仔。栗はずっと小さい小皿ばっかり拭いているという一枚になります。これはすべてが t で終わる日照の一枚です。ラッチというのが栗、イッテというのがずっと、チというのが拭くという動詞ですね。ペダというのは醤油をつけるような豆皿、小さなお皿のことを指します。お皿を一生懸命拭いている栗が可愛い一枚です。この日照の t の音の発音のコツは、例えばラッテという言葉の最後の手を言い切らないで、そこで舌が歯茎の裏にピトッとついている状態でキュッと音を止めると、この t の音は発音できます。試してみてくださいね。龍仔在祝福樂島。龍仔在祝福樂島。鹿がラクダを祝福しているという一枚になります。これはすべてが K で終わる音で揃えたカルタになりますね。ロガ、ここも K と A がリエゾンを起こしてロガに近いような音に聞こえるかなと思います。チョッポは祝福するですね。ロットはラクダ、照れているラクダがちょっと可愛い一枚になります。この K で終わる音は、例えばチョッポのところは直角というつもりで最後のかを言わないでチョという風に止めるとしっかりこの音が出ます。ホのところも、例えばホッケというつもりで最後のけを言わずにホッという風に止めるとしっかりそこで気流を遮ることができます。試してみてくださいね。石虎食飽會拍會。石虎食飽會拍會。台湾ヤマネコがご飯を食べ終わるとゲップをするという一枚になります。この H で終わる音は発音してすぐにキュッと喉の奥、声門のところで気流を遮るようにして出す音です。日照の一つになるんですけれども、一番聞き取りづらい音だと思います。キュッと短く音を切るイメージで発音してみてくださいね。
情報は台湾固有種の山猫です。バーエ、ターエはゲップをするという動詞になります。満足した山猫ちゃんの顔が面白い一枚になります。これで台湾語カルタは最後になります。この33枚をマスターすれば台湾語のローマ字や発音体系が自然と身につくと思います。これからも台湾語カルタを使って台湾語に親しんでみてくださいね。それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。感謝大家收看。再会。